Nej.2回目 ?3 回目ぐらい来ました。この間ひどかったね。この間この毎週金曜日に俺の言いたいことを読める場所があるんだけど、読んできたやついるか、いないか、いるか、いないだろうな、いるか。そう、そうなんだよ。ひどかったんだよ、この間。ここにバカがいてさ、ここにさ、明らかにシャブを打ってるような女がいたんですよ。初めての方、ちょっと聞いてください。いたんですよ、ここに。もうなんかディズニーの住人みたいな格好して、この星の先っちょ星がついた杖をこう、どのバンドにもずっとこうに、バラバラなのに、音楽のずっとこうに、こうやって、おっぱいをね、出すんですよ。おっぱい出すんで、こう、バーってね。で、おっぱいは出てんだけど、おっぱいより腹の方が出てるんだ。そいつは。それおかしくてさ。よかった、6人がこの人、ずーっとこの人、ベースの人がずっと笑ってて、演奏ができませんでした。そう、面白い、お前、バカ笑いしてるな。そう、おかしくて、練習できませんでした。別におっぱいを出されたから、崩れてなくて、おっぱいより腹が出てるってことと、明らかに薬をやってるっていうので、すごい腹が立って、もうピリピリでした。俺だけだったみたいな腹が立って、この人はもうゲラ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 。いましたね。そういうのは、今日はいないな、今日は誰がいるんだ、ここには。どういう人がいるんだ。いやね、あ、可愛い子がいるじゃないか。可愛い子。今日はこういう人がいるよ。ひどかった、ほんとひどかったね。頭にしたから、なんか喧嘩を売りやがったんだよね。なんか、うちの、聞いてなかったんだけど、なんか後から来て、なんか言ってたらしいっていうね。聞こえなかったね、聞こえたら欲しかったね、ほんとに。ほんと欲しかったよ。奈良のさ、小林薫っていうやつが殺した少女に似てたんだよね。まあ可愛くねって。その時点でもうなし。そういう感じです。かっこつけてるのか嫌いなのか、こういう。いいのね。いいのね。お前は。聞いてんだ、返事を。大丈夫だ。芸術が嫌いなので、芸術の歌をやります。お願いします。
シャブチューがいたんですよ、本当に今日はいなくてよかったです。あんま変わんねえだよ。釣りをやるんだったら死んでください。遠回りをするな。バカが、なめんなよ、本当に。釣りやるんなら死ね。彼氏に言われたからしたのっていうあれですか。恋愛依存の人だっけ。自分の意思でやったらいいですけどね。どうせ彼氏の言いなりなんだよ。かわいい子ほど彼氏の言いなりだよ。なんだろうね、小学生、小学校の時にすごい容姿が整って可愛い子ってみんなヤンキーに持ってかっちゃう。なんでなんだよ。だから逆にね、小学生の時とか中学生の時とかちょっとおかしいんじゃないかみたいな、端っこで本を読んでて、容姿もちょっとどっかコンプレックスがあってみたいな人の方が絶対どんどん可愛くなるんで、ね、俺はそういう人を応援します。ヤンキーに持ってかれないように美人に気をつけてください。子供いる人は美人に生まれちゃったら気をつけてください。守ってください、ね、パパがいるからいいよねぐらいの子供に、ね、お風呂に一緒に入ってパパがいるからいいよ別にみたいなことを言ってくれるような子に育ってください。三上パンとか聞かせてね、ちょっと長いから。
山崎ヤゴとか素数最後とかセキリとかを聞かせて、いや、可愛い子供に育ててください。間違っても紬拓とか矢沢愛とか読ませないように、本気だよ俺、本気で言ってるのは冗談ではないんだ俺たちは。笑い事ではない、本当に思ってることは本当に言ってる。そういう感じ、そういう感じだけどな、どこ通じ、なんか伝わらなくてどこ行っても意地悪されます。で、地団駄を踏んでるわけですよ。地団駄を踏んでる人はいると思うよ。地団駄を踏んでる生きてる人は俺たちと一緒に地団駄を踏んでください。さよなら地団駄という曲をやって終わる。チューニングとかしないからずるって言ってるけど、そんな聞かないじゃん。チューニングで聞かせるバンドじゃないから。
してます。そこ一生懸命書いたチラシを捨てられるのが嫌なのでチラシを折り込んでいますが、そこに置いてあるので、思いやりがある方はそこからお願いします。楽しかったね。